第一種目棒倒し、各校の入場です。あいつも無謀よね。うちの学校に勝てるわけもないのに。お腹減った。まさか熱中症とかじゃないでしょうね。あんた本当にお腹が減ってるだけなのね。単発はここで何してるの？トーマの応援？なんで私があんなやつの応援なんかしなくちゃならないわけ？だいたいどっちの学校が勝つか賭けしてんのよ。どうせ私が勝つに決まってんだから。あれ？勝っちゃったらどうしよう。何でも言うこと聞くって。あ、トーマだ。何なのよあの覚悟。まさかマジで勝ちに行く気なわけ？あいつ私に勝って何を要求する気なの？よーい、はじめ。携帯は持ってるよ。じゃあなんで出ないんだよ。そんなことよりお腹減ったよ。何か食べさせてよトーマ。屋台エリアまで行きゃ食べ物なんて山ほどあるだろう。山ほど？ああ、ごめんね、ここもうすぐパレードが始まるじゃんよ。あっちまで渡りたいんですけど。西に3キロの地点にある地下街から横断できるけど。手を伸ばせばそこにあるのに。次の大玉転がしが終わるまで我慢な。とうまちょっと。じゃあ捕まえたわよ、私の勝利条件。借り物競争1位は常盤台中学美坂美琴選手です。借り物競争だったのか。そう、第一種目で競技を行った高校生。あんたでも一応当てはまるでしょ。はあ、そんな条件に合うやつなんて他にいくらでも。待って、何すんだよいきなり。もうほらこれ飲みなさい。いよ。他にはぐれちまったけど大丈夫か？インデックス。あいつはこの町に魔術師が潜り込んでるだって。今の学園都市は一般来場者を招くために警備を甘くしているだ。その隙をついてこの中に魔術師たちが侵入してるってわけだぜ。
現在確認しているのは2人、ローマ正教のリドビア・ロレンツェッティ、そいつが雇った運び屋のオリアナ・トムソン。運び屋？奴らはこの町で教会に伝わる霊装の取引を行おうとしている。なんでこんな場所で？学園都市ってオカルトから一番縁のないとこだろ。だからこそダニャ、学園都市側と魔術側、お互いに手を出しにくい場所なんだぜ。ここはこの事件で動けるのは学園都市にやってきた君の知り合いだけってことだ。じゃあ神崎香織は？あいつ確か成人とかって。神崎は使えない、今回は特にね。何しろ取引される霊装が霊装だ。ああ、どういうことだよ。神谷、その霊装の名前はスタブソード。あらゆる成人を一撃で即死させるものらしいんだよ。十字架にかけられた神の子は一体どうやって殺されたか知ってるかい、神谷？確か貼り付けにされて。刺殺だよ。スタブソードってのは処刑と刺殺の宗教的意味を抽出し、極限まで増幅、凝縮、収束させた霊装ですたい。普通の人間には何の効果もないが、相手が成人なら一撃で葬る力を誇る。そんなもんを取引して魔術師たちは何をするつもりなんだよ。もちろん戦争だろうさ。成人ってのは魔術業界じゃ核兵器に等しい意味を持つけど、成人以外の魔術師だっていっぱいいるんだろ。神崎がいなくても戦えそうな気がするけど。実際に勝てるかどうかではなく、勝てるかもしれないと錯覚させただけで戦争ってのは起こっちまうのさ。でもそんなヤバい問題ならインデックスに協力を仰いだ方が良くないか？ダメだ、今回の件じゃあの禁書目録は使えない。事件の現場に近づけさせることも、事件に関する情報を伝えることもやっちゃいけないぜ。なんで？科学サイドと魔術サイドは基本的には不干渉だ。学園都市に大量の魔術師が踏み込むのはまずい。だからこそ特例で俺やカミアン、ステイルが動いているわけだが、それを心よく思ってない組織もいてな。連中は学園都市の外から魔力の流れを感知している。少しでも動きがあれば即踏み込めるようにニャ。でもその魔力の感知とインデックスに何の関係があるんだよ。あいつって魔力は使えないんじゃなかったっけ？この辺りは価値観の相違ってやつだぜ。この数ヶ月でカミアンは様々な魔術的事件を見事解決した。でもな、魔術業界じゃ全てインデックスが解決したと思われてるんですたい。だから何か起きるなら禁書目録が中心と踏んでる。それなら彼女にサーチが集中するのは常識だろ。だからインデックスを事件の渦中から遠ざけておけば、外の連中はそっちに視線を注目させることになる。逆に事件の核心近くに彼女を招くと、ほぼ確実にアウトだ。つまりあのインデックスに魔術のことを一切合切気づかせないまま、なんとかしないといけないってわけかよ。